楽です。ちょっとね見ていきます。ちょっとね上げます。2本でねこれがちぎれないようにねちょっとねやります。ちょっとね手直ししたところからいきましょうか。ちょっとね叩いたところいきます。ちょっとねあんまりやるとねこいつがねちぎれそうなのでとりあえずこれぐらいでね止めときます。今回ね壊れそうな音ねこいつがねただ接触してただけで。他にもねいろいろ動画出してますので見てください。チャンネル登録と高評価もよろしくお願いします。